1日3組限定の1泊10万円以上する複合施設、6ワット西伊豆。今回紹介する客室は広さ100平米もある三の蔵。蔵をリノベーションした客室で、リビングには大きなソファーがあり、さらに客室専用の露天風呂が、そして西伊豆の食材が絶品のイタリアンフルコースに、非日常が体験できる宿泊施設をご紹介。フラッと来ちゃいました。こちら西伊豆戸井でございます。で、今日来たのがですね、6ワット西伊豆というこちらオーベルジュです。オーベルジュというのは本当にいいレストランがあって、そこで宿泊室がついているというレストラン主体の宿泊施設になります。こちらですね、なんと1日3組限定の宿なんですね。ここですね、地元の昔の有力者の方のお屋敷だったんですね。そこをホテルライクにイノベーションして素晴らしいラグジュアリーな空間ができました。もう一回いきますよ。ラグジュアリーな空間ができました。ラグジュアリー。では早速中に入ってまいります。なんか吹いている風まで涼しく感じるような別世界ですね。さあ、こちらですね、母屋というかですね、メイン棟になるんですが、レストランがあったり、宿泊滞在時間もこちらで楽しめるというところでは非常に貴重な場所です。さあ、中に入っていきます。扉がまた、すっごい歴史の重みを感じます。素晴らしい。なんか大きな声であんまりね、話せない、喋れないような感じ。そしてこちら、目に入ってきたものが、そう、ここですね。もう地元で大評判のジェラートのお店なんです。僕は正直言います。甘いものですね、あまり得意ではありません。辛党なんですが、ここのジェラートですね。食べた瞬間に、これやばい、おかわりって言ってしまいました。もうね、すごく楽しみにしていました。さあ、早速、ジェラートを選びたいと思います。なんせ10種類あるんで迷うんですが。こんにちは。こんにちは。よろしくお願いします。いらっしゃいませ。すごく迷ってしまうんですが、一番人気は何でしょうかね、この中では。一応王道で人気なのは、今の、ピスタチオと、そして今限定で売り出している板塩という。板塩。はい。塩ですか？塩です。これって一種類ずつなのか、なんか乗せたりするのか、どういう感じで？一応シングル、ダブル、トリプルでお選び。別々の種類でもいいんですね。はい、できます。なるほど。じゃあピスタチオと板塩をドッキング。ドッキングでお願いします。あともう一つ選べますけど、選べますか？その板塩とピスタチオってきた後の何ですか？組み合わせ的には。何でも合うと思います。全然お好きなもので。チャイってちょっと言ってみたい。チャイ。かしこまりました。じゃあチャイで。はい。順番はお任せします。はい。かしこまりました。ジェラートいただきます。これが多分塩ですね。美味しいです。塩美味しい。今自分が天才であることを僕は発見しました。この組み合わせ、塩、ピスタチオ、最後のチャイがですね、意外に味変でですね、これはいい組み合わせ。いや、ジェラートですね、最高なんですが、こちらの営業時間は10時から16時までなんですがね、宿泊者の人に関しては、夜の12時まで楽しめる、しかもなんと部屋まで持ってきていただけるということで、最高ですね。さあ、ジェラートも美味しくいただきましたが、やはりですね、客室が気になります。早速向かってみます。ほんと雰囲気いいよな。いやー、これ最高じゃないですか。この奥にですね、客室があるらしいんですね。
あら、なんでしょう、ここは一体。これは、ちょっと。これより先は宿泊のお客様以外は立ち入り禁止と。この一番手前の蔵がですね、一の蔵といってですね、中に入っていますね。すごい。さすが昔のお屋敷だけあって、こういう蔵があるんですね。おしゃれなソファーが並んでいます。こちらを見るとバーカウンターがあってお酒も並んでいます。そう、こちらのスペースはですね、実は2つの利用がされています。日中はスパトリートメント、エステですね。エステが楽しめる場所になっています。あとですね、バーがありますんで、夜はお酒が飲めます。伊豆の地ビールやですね、柑橘系のカクテルとか、様々なフレーバーのお酒が楽しめるんですね。当然のことながら宿泊者限定の場。そもそもここは宿泊者しか入れないエリアなんです。サンクチュアリ感がありますね。では、どんな部屋に泊まれるのか、今日ですね、三の蔵を見てみたいと思います。こちらなんですね。ビラ三の蔵ですね。本当に昔のですね、まさに蔵ですね。おしゃれですね。金庫がありますね。これやっぱ昔蔵だっただけに、こういうオブジェですね。新しいものをきっと置いたらあまり合わないかなというくらいの重厚感と趣があります。さあ、中にどんなってるのか。まずはですね、滝沢ポイントなんですが、こちらの照明のスイッチです。なんかホテルなんか泊まるとですね、どこに電気のスイッチがある、このスイッチはどこなんだってわかんないことなんかあるんですけど、もうここで全部操作ができる。これは本当にゲスト目線です。素晴らしい。吹き抜けで。すごい天井が高い。いや、なんと、レコードプレイヤーかな、これ。レコード盤が置いてあって、普段なかなか聞くことがないアナログ盤ですね。こういうことで非日常の時間が過ごせるとですね。あと、こちらの蔵ですね。象徴的なのが、なんと、土壁が、昔のままですね、この土壁。歴史を感じます。この土壁が見られるのはこの三の蔵だけなんですね。土壁ファンっているのかな、世の中に。もしいたとしたらぜひ泊まっていただきたい。でも普通の方が来てもこの迫力にはって一瞬息を飲みます。でこちらに冷蔵庫があります。ミネラルウォーターも置いてあるんですが、この冷蔵庫の中の飲み物全部宿泊料金に含まれています。充実したラインナップです。飲み物といえばですね、チェックインしてこちらに来るとウェルカムドリンクがあります。こんな風にしてワインクーラーが置いてあって、こちらノンアルコールの地元土井のすもものドリンクです。いただきます。炭酸きつめで美味しい。結構酸っぱくて美味しいですね。静かで昔の蔵の中にいて、時代がなんかタイムスリップしていくような気分になりますね。そしてこちらのですね、滝沢的一押しポイントがお風呂。すごいんですよ。露天風呂具合が半端ない。ちょっと行ってみますね。こちらから行きます。どうですか、このスペース。お風呂、露天風呂、素晴らしい天然温泉の露天風呂なんですが、なんと源泉かけ流しです。でですね、露天風呂のある部屋、最近流行ってまして結構あります。でもスペース的にはおそらくここに壁があってこのくらいですよね、せいぜい。この奥のスペース、このベッドにこれだけのスペースを割いているのがすごいですね。ゆっくり天然温泉使って休んでまた入って休んでという、
本当にこういった時間はまさにラグジュアリーな時間です。もう一回いきますね。ラグジュアリー、ラグジュアリー、ラグジュアリーです。さあ、ぐるっと回ってきましたが、こちらにもスペースがございます。気になりますね。のれんを開けると、素晴らしい。お手洗いと洗面スペース。この楕円形のベーシンとアメニティがまた非常に気遣ってますね。素晴らしい。シャンプー潤い感とかね。なかなかですね。この中にもアメニティが入ってますね。ちょっとこうおしゃれなね、高級な木の箱に入っている。この辺もラグジュアリー感がありますね。はい。照明ライト、あとこの丸い鏡とかですね。とてもこう考えてデザイン性高く作られてますね。なんといってもこう歴史重みを感じる蔵の中でこういった快適なスペース、すなわち古い建物なんだけどもホテルライクな快適性を追求して細かいところが全部直されているという現代版ということですね。で、こちらの洗面台の左側のスペース来ますとシャワーがあります。シャワースペースです。大きな露天風呂もありますが、やっぱりシャワーがあると何かと安心ですし、露天風呂の後にこちらでシャワーできれいにするといいですね。では気になる2階に行ってみましょう。こちら寝室ですね。はい、ベッドスペースがあります。ツインベッドで1段上がってるんですね。またこれ寝心地良さそうなふわふわの布団と枕ですね。本当に見るからに快適そうです。ちょうどいい明るさの照明が、ペンダントライトが上から両方にあります。この特徴的な壁、こちらですね、伊豆溶岩となんですね。で、下から照明が当たってるんで、より立体的に見えておしゃれですね。なかなか伊豆溶岩って触れる機会がないんで、素晴らしい。かっこいいです。さあ、こちらにも何か昔のラックが置いてあって、金庫が入ってますね。どこまでも当時のものを使っていて、2階がこんなに開放感があるとはですね。ちゃんとこうリビングスペースとベッドスペースっていうのをきちんと分けられる。これやっぱプライベート感が高くて、家族でも仲のいい者同士でもやはりね、プライバシー性っていうのは大事かなと思います。そこもきっちり守られる6ワット西伊豆の三の蔵でした。夕食は再び6ワット西伊豆本館へ戻り、レストラン会場へ。こちらはイタリアンのフルコースで、メニューは素材のみが記載された変わった形になっています。どれもこだわった食材を使っていて、旬のものや地元の食材など素材の味が楽しめる料理が次々に出てきます。こちらは鮎。修善寺の鮎を30分以上かけフリットにして、こちらに伊豆トマトとキュウリを使ったソースをつけます。カラッと揚がった鮎にトマトのソースが抜群に合います。続いては新じゃが。見るからにホクホクしたじゃがいもにチーズやサマートリュフがかかって口の中に入れると全てが絡み合い絶品。じゃがいもは1時間半オーブン焼きにした後、最後にフリットしているみたいで、外側がカリッとしていて、これがいい味出してます。そしてメインの岡村牛。こちらは静岡を代表するブランド牛を3時間かけて火入れしているので、しっかり火が入っていて、肉汁が凝縮され、口の中に入れると一気に広がります。隣にある柚子胡椒やわさび、純胡椒と一緒に食べると味が変わってとても美味しいです。デザートは三島マンゴー。静岡県の三島の貴重なマンゴーとイラシオのミルクジェラートにパッションフルーツのソース、アマゾンカカオがかかっています。三島の貴重なマンゴーはイラシオのミルクジェラートと一緒に食べるとさらに美味しくなります。美味しい料理の数々であっという間に夕食が終わってしまいました。こちらは食事のみの利用もできるみたいなので、近くに寄ったらぜひ予約してきてみてください。さあ、宿泊料金を発表します。時期なんかの変動もあるんですが、こちら12万円から宿泊できます。1日3組限定の6ワット西伊豆の中でも最上級の別邸をご紹介します。乞うご期待。